星の応援団。星からのメッセージをアカシックダイスからお伝えします。土星12ハウスお羊座。今まで神意識から来る直感を信じて動き始めれていたか、そのチェックが入る日。神意識から来るメッセージは、抽象的で左脳で考えると無意味に感じることも多いもの。しかし、その行動自体に意味があり、自分の現世での生きる意味につながる行動です。それができているかできていないかは、自分を信じているかいないかに左右されます。直感を信じれるかは、自身への自信の証。今日は、そのあたりを振り返ってみてくださいね。見つめ直せば、きっと新たな行動につながるはずです。最後までお付き合いいただき、幸せます。今日も良い日になりますよ。